私の錬金術は使えますし、俺はきちんと勉強することにしたんだって。教えてくれ、リリス。色欲です。あ？色欲ですよ、色欲！ルクセリアのアーカイブですってば！おお、色欲ってと。そりゃもちろん。エッチなことですよ！研究するものまでエッチにしなくても。とか言わないでください。そうだった。ん？旦那様のバカと怒ってみた上に、それまでの仲間関係を。俺とアリンの関係は崩せんだろ。あ、難しいのね。リリスはそんなエッチボディにもかかわらず色欲には疎いと申されるわけか。言い方は気になりますが、そういうことです。だいたいそのエッチなこととかはですね、きちんと節度を持って隙をついてお兄さんにキューキュー言ってるそばから節度がないですよ。